ここは先生と呼ばれる大人のいない学校、南アルプス子どもの村小中学校。子どもと大人がこう同じ目線で活動しているので、ニックネームで呼び合ってます。学校の中のことは全て子どもと大人が一緒に考え話し合って決める。あれ4回転ずいぶんゴージャスだな。こんなんだったっけ。授業の半分近くはプロジェクトと呼ばれる縦割りのクラスで行われる。劇楽しいですか。自分のこう積み重ねて練習したものをみんなにこう見せるっていうのすごい、うん、待って楽しい。うわー、若い子さんも育ててる。この蚕ちゃんね、眉っていうものになって、これでしょ。そう、それでこれで、あと糸、これ糸になるの、うんうん、5個から糸にするって。そうそう、うん。子どもたちは自分が興味のあるプロジェクトを選んで学ぶ。ああ、結構山奥まで来ましたけど、子どもたちの声が聞こえる。あ、いたいた。何やってるんだろう。このプロジェクトの子どもたちは郊外にある古民家のリフォームに挑戦中。コツはありますか。コツは、ね、こうやってやるだけでいいの。そのこう痛いところをちょっとこすればいいのね。そう、これ何作ってるんですか。コンロの台。コンロの台。あ、なるほど。どこをどうやって直すのか、はい、それを決めるのも全て子どもたち。自分の人生を楽しんでほしいので、人に決められずに、自分は自分でいいんだって思って、大きくなってほしいなと思います。新型コロナウイルス感染症の情報は県のホームページをご覧ください。引き続き感染症対策の徹底をお願いします。